メトトレキサートの服用を中止された方もこの注射タイプなら治療の選択肢がさらに広がります。はい、皆さんこんにちは。実用名のさきです。本日はリュウマチさんにビッグニュースです。今月の中旬頃に日経メディカルのコラム記事でメトトレキサートの注射版であるメトジェクトが発売されたという記事が取り上げられました。今回はその注射タイプのメトトレキサートについて、錠剤タイプとどこが違うのか、またどんな効果があって副作用や気になるお値段などもまとめてお知らせしたいと思います。皆さんの今後の治療にも関わる情報だと思いますので、ぜひ最後までチェックしてみてください。実用目、まず最初はですね、そもそもメトトレキサートはどんな薬なのか、ご存知の方もいるかと思いますが、簡単におさらいをしていきたいと思います。現代においてですね、関節リウマチですと診断されたら、まず一番初めに選択するとされている世界的にも代表的なリウマチ薬がメトトレキサートです。病気の進行を抑える効果はあるものの、その一方で吐き気だったり消化器系の異変を訴える方も多くいらっしゃると聞きます。なので消化器負担の少ない注射タイプが今回満を持して日本でも発売されたということですね。パチパチパチ。次は注射タイプのメトトレキサートの詳細をお話ししていきたいと思います。商品名はメトジェクトといって、日本ダックスという薬品会社が製造販売、エーザイという会社が販売元とされています。現行はこの手でチューッと押すシリンジタイプのみで、容量の違いで 7.5mm、10mm、12.5mm、15mm の4種類が販売されています。それぞれ処方された容量を週に1回注射するということです。効果については現行の錠剤タイプのものと同様の効能が認められているということです。葉酸代謝阻害という作用が錠剤と同じくあるので、注射の後はフォリアミンという葉酸を服用することが勧められております。続いて副作用についてお話します。こちらも錠剤タイプと同じように主な副作用としては、白血球の減少、肝機能の障害、あとはおしんだったり口内炎、脱毛などが挙げられています。また国内の試験において副作用の現れ方について、錠剤タイプのものは 72%、 皮下注射のタイプは 57.7% にとどまったそうです。ということで副作用全体の現れ方はやはり錠剤タイプより注射タイプの方が少ないという結果になっております。なので副作用などでメトトレキサートの服用を中止された方も、この注射タイプなら使用できる可能性があると言えますね。治療の選択肢がさらに広がります。またこの注射タイプの使用時の注意事項については、経口薬と同様に感染症や肺障害、血液障害などに十分注意が必要です。またですね、4週を目安に体調をしっかり観察してですね、お医者さんと一緒に薬の増減だったり継続などを慎重に判断することが重要です。最後にですね、気になるお値段なんですけれども、 7.5mm から順番に、1797円、2189円、2551円、最後は2890円となっております。はい、皮下注射と聞くとバイオね、生物学的製剤、高いお薬をイメージするんですけれども、こちらのメトトレキサートの皮下注射は割と手が出しやすそうな価格ということで、こちらも、選択できる可能性が高いかなというところですね。はい、実用目、はい、ということで本日は先日発売されたメトトレキサートの注射タイプについてお話ししてきました。皆さんいかがでしたか？もう少し詳細気になるな、試してみたいなという方は、ぜひ次の受診の際にかかりつけの担当医にご相談してみてください。はい、副作用も少なくてお薬の値段もそこまで高くないということで、今後も活躍してくれそうなお薬ですね。今回のように医学の進歩で皆さんの選択できる薬が増えて、明るく元気にリュウマチさんが生活できる社会になればなと願っております。
またですね、すでにこの注射タイプのメトトレキサートを使ってるよっていう方がいらっしゃったら、ぜひコメントなどで感想を教えていただけると参考になります。はい、それでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。はい、注射タイプバイオを使ってる人使えるのかな、ちょっと聞いてみよう。注射に注射、ちょっと痛いのは嫌ですけどね。